チリ北部および中部ペルーなどに分布します。フンボルト海流沿岸部に分布することに名前は由来します。全長は64-69センチメートルです。野生下では海に潜ってイワシなどの小魚を食します。ヒナの場合、親が消化した魚などを口移しでもらいます。日本で最も飼育数が多いペンギンといえばこのフンボルトペンギンです。チリやペルーの年間気候と日本の気候が似ているためです。野生下のフンボルトペンギンは臆病で警戒心が強いと言われています。しかし飼育下の場合、人懐っこい子が多いようです。甲骨のディスプレイといって1羽で鳴く場合、大抵オスで縄張りを主張します。時にペアの相手を呼ぶためやメスへのアピールの表現もあります。実はペンギンって匂う動物になります。動物の体臭は食べたものによって変わります。ペンギンは魚を丸飲みするので生臭くなります。またお尻から出している皮脂腺という油も匂いの原因の一つです。でもこういう泳ぎを見ていると匂いなんか忘れてしまいますよね。しばらく泳ぎを見てみましょう。今日はこれで終わりにしたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。